皆様こんにちは。今回は Android Wear 2.0 版 Google Play Music アプリで楽曲をダウンロードする方法をご紹介させていただきます。 Android Wear 2.0 では Android Wear にプリインストールされている Google Play からアプリをインストールし、 Android Wear 単体で動作させることができるスタンドアローンアプリ機能が利用できるようになっています。そして Google Play Music も Android Wear 2.0 版スタンドアローンアプリがリリースされていて、 Android Wear 上で動作させることができます。 Google Play Music は Android Wear 1.6 までは Android Wear スマートフォンやタブレットなどの互換機で楽曲をダウンロードし、それを Android Wear に転送することで Android Wear で楽曲を再生することができるのですが、 Android Wear 2.0 版 Google Play Music アプリでは Android Wear 単体で楽曲がダウンロードできるようになりました。 Android Wear 2.0 版 Google Play Music アプリで楽曲をダウンロードする方法は、 Android Wear で Google Play Music を起動し、表示される各楽曲のアイコンを長押しするだけです。これで楽曲のダウンロードが開始されます。このダウンロードはアルバムやラジオステーションなども対応しています。また、Google Play Music アプリの画面上部から下にスワイプすることでメニュー画面が表示され、右にスワイプすることで設定の歯車アイコンが表示されます。歯車アイコンをタッチすると設定メニューが表示されます。設定メニューでは楽曲をダウンロードする条件などを設定することができます。初期設定では Wi-Fi 接続時のみダウンロードにチェックが入っています。このチェックを外すと母換機のネットワークを利用したダウンロードや Android Wear がモバイルネットワーク通信に対応している場合にそれを利用したダウンロードを行うことができるようになります。ただ基本的にはチェックを入れたままで良いでしょう。 Google Play Music は Android Wear 2.0 でスタンドアローンアプリとなったことでスマートフォン版アプリのような使い方ができるようになっています。その分操作方法なども大幅に変更されているので、今回の内容をぜひ参考にして利用してみてください。以上、Android Wear 2.0 版 Google Play Music アプリで楽曲をダウンロードする方法のご紹介でした。